平沼和幸橋は横浜市西区にかかる道路橋である。片平川と川の右岸に沿う JR 東海道本線、横須賀線、相鉄本線の線路を渡る。かつて平沼橋駅近くにあった平沼第一踏切は付近に住宅や学校、工場などが立ち並び、一日約6000台の自動車と多数の歩行者が利用していた。JR 東海道本線と 相鉄本線は郊外の宅地開発で運行本数が増加し、開かずの踏切となり、渋滞が発生していた。横浜市は建設省、運輸省の告示に沿い、1962年3月10日に幅11メートルの立橋をかけて立体交差とする調査を始めた。これに対し、住民は規制委員会を結成し、地下道とする用紙に陳情した。 度重なる話し合いの末、住民は市当局による立教案を受け入れた。1976年2月21日、平沼第一踏切立体交差対策委員会が組織され、住宅の立ち退きや騒音、日照の保障の話し合いが持たれた。福音は当初計画の11メートルから7.5メートルに縮小され、大型車の通行が規制された。 1971年6月5日に竣行。元橋海通により、野毛町、伊勢崎町方面と横浜駅、西口周辺との自動車での往来が円滑になったが、踏切が封鎖されたため、平沼と西平沼町の人の流れが分断され、活気が失われる弊害もあった。環状1号側より、中央の高架橋が平沼和幸橋、側道が片平川を渡る。 平岡橋。伊勢崎町方面から、横浜駅根岸道路を北上し、国道一号と交差する西平沼交差点を、北上すると、西平沼橋で石崎川を渡る。横浜駅東口方面の道を分け、さらに直進すると、平沼和行橋の高架橋に差し掛かり、JR 東海道本線、横須賀線、相鉄本線の線路をまたぎ越す。線路を渡る。 手前西側には水天宮平沼神社がある。元橋は自動車専用であり、東側には相鉄線平沼橋駅に接続する歩道橋がかかる。さらに西平沼町の町を高架で越え、片平川を渡った先の岡野で地上に降りる。片平川を渡る部分では、元橋の側道のような形で平岡橋がかかり、西平沼町と岡野を結ぶ。 400メートルほど西にある平沼にの橋も類似した構造で、鉄道各線と石崎川を渡り、西平沼町で地平に降りた後に沼の橋で片平川を渡る。片平川の歯川である、新田艦川には、新田名称の市の橋が横浜駅西口近くに架かる。沼の橋、平沼和幸橋、平岡橋から、元平沼橋、平沼橋から、ありがとうございます。